はい、どうも、こみです。さて、本日はこちら、関西クラクラクラブの別邸、まあ、サブクラウンですね。こちらから見ていこうというふうに思うんですけども、常時ね、このクラン活動してるわけではなくって、対戦リーグで15名しかやっぱね、チャンピオンって出れないじゃないですか。なので、そこに、入れなかった方がいる場合に、こちらを使ってリーグをやっていると、まあ、いうことになってるんですけども、今回ですね、うちの三木猫さんが、いろいろね、外部のクランの方からこう、参加者を集めてくださって、かなり盛り上がってます。本体以上に、こちらの方がチャットとインが盛んっていうね、感じで、僕も、ね、サブアカをこちら置いて、一緒にやらせてもらってるんですけども、見ていたらですね、超すごい攻めがちょっとあって、これはもう、動画ぜひ撮らせてほしいなと思って、お願いしてね、今収録してるわけなんですが、私のチャンネル、クラン対戦系の動画中心にやっております。やっぱ、対戦でですね、前回取れるかどうかって、まあ、クランにいる上での大きなモチベーションにもなってくると思うので、まあ、そこでこう悩んでらっしゃる方のヒントになるような、まあ、そんな動画をお届けできたらなというふうに思っております。まあ、最後までご覧いただきまして、あ、これいいなというふうに思ったらぜひグッドボタンで、チャンネル登録またの方はそちらの方もよろしくお願いできたらというふうに思います。というところで、早速ですね、本題見ていきましょう。これね、この手があったかっていう感じですよ。マジで。すげえ衝撃受けました。結構使えるね、ほんと攻め方になるんで、これ、ぜひともですね、皆さんも覚えていんでおられたらというふうに思うんですけども、これ、終了パッドですね。はい。終了パッド。ドバッと出すですね、まあ、いわゆるこのサービス終了編成というふうに言われている、ゴレネクロボーラー。まあ、ここに最近はスパイズを入れるとかいう、ボーラーの代わりにスパイズとか、はたまた、ジュンクさんがですね、ボーラーの代わりに、スーパーアーチャー入れるとか、いろんな派生系が生まれていますけども、基本はこれやっぱこのゴレネクロボーラーですね。ゴーレム、アイスゴーレムも一緒に出して、盾を取ってから後ろからボーラーネクロマンサーを出していくという形になるんですけども、この攻め方をするときに、一つポイントになるのが、壁をどう処理するかっていうところなんですね。で、この後ちょっとですね、普通のこの終了編成といわれる、ドバダシ編成、もうご覧いただけるように準備してるんですけども、壁をクエイクでこじ上げていくっていうのが基本になるんですね。つまり、クエイクを8発ぐらいやっぱ積むケースっていうのが、割と多いんですよ、この編成する場合って。なんですけど、そこの部分を、コウモリと、フリーズに裂いてしまって、壁はもうこのウッドランチャーで壊していきながら、防衛施設を呪文で削ることをもう優先でやっていくっていう、このね、発想確かに合理的ですよね。本来デイジとかヒールとかを使う編成ではないので、その部分の枠っていうのをクエイクに持っていって、壁をこじ開けながら、クエイクのそのダメージもあれ入るじゃないですか。そのダメージ効果っていうのを、防衛施設に入れていって、よりスピーディーにその防衛をどんどんね、ネクロボーラーが突破できるように。していくっていう、まあそういう意味のクエイクなんですけど、その部分をこうやってコウモリに置き換えちゃうんですね。この発想には驚いた。この最後の、レイジは、すごくうまいです。本来、ここに使うレイジじゃなかったのかもしれないと思ったんですけど、このレイジなかったらおそらくですね、コウモリが今イーグル砲の直撃を受けちゃったでしょうね。コウモリにレイジかけることによって、多分これ、とっさの判断だと思うんですけども、イーグル砲の、射程範囲外、実はイーグル砲って、足元にダメージ与えられないんですよ、これ。知ってました？ここ、ほら、この狭い、この、サークルの中っていうのは、実はこれ、射程に見えますけども、射程範囲外を示してるんですね、ここ。ここ射程範囲外なんですよ、ここ。なんで、ここにコウモリをスピーディーに、ここからスッとこうね、動かすために、レイジを使ったっていう、このね、リジュさんの判断、めちゃくちゃ、良かったですね。リジュさんでいいのか、名前が違ったらごめんなさい。はい。いや、すごいでしょ。で、この編成が実はネタかと思いきや、全然ネタじゃねえの。マジで。なんで、それも見てほしいんですけども。ですね、まあ、合計4本、今日見ていくんですが、まずちょっとね、普通の、ゴレネクロボーラー系の編成を見てほしいんです。こんな風にやっぱね、するんですね。今回は、クエイク4発にしてます。これちょっと派生系っていう感じですね。クエイクの呪文で、ここに壁に穴を開けて、で、ライトニングでこの透析器を折っていっちゃうっていうパターンですね。これ、迷うところで、タウンホールまで、クエイクの範囲に入れると、タウンホールにもダメージがだいぶ入って、後から出てくる、まあ、ヒーロー、ネクロボーラーがスピーディーにタウンホールを壊せるっていうメリットもあるんですけども、今回、おもちさんは、ここの壁開け、ここのところですね。ここの壁開けを優先しましたね。なんで少し上側にこうクエイクを打ったために、タウンホールは含まれなかったという形になっているんですけども、
その後ですね、スーパーボールブレーカー使って壁一層こう破壊していきます。これもうまいですね。こうすることによって、ウッドランチャーでこの2層目以降の壁を開けていくわけなんですが、ウッドランチャーが、壁を壊す前に、壁の一層内側のこういう施設全部、ネクロマンサー、ネクロランサーって言っちゃった。ネクロマンサーが壊しちゃうと、そのもうターゲットにする施設がなくなってネクロが逸れちゃったりするんですね。なので壁の中にしっかり入るように、1層目はウォールブレーカーで開けておきながら2層目以降をランチャーで開ける。この考えすごくいいのと、ランチャーをただどこでもいいから当てるんじゃなくて、これこのラインですよね、タウンホールだけではなくインフェルノにもちゃんとランチャーの攻撃が入るように調節しながら位置を考えているっていう、ここもさすがおもちさんだなっていう気がします。めちゃくちゃあっさりやってますけども、一個一個のそのユニットの出し方に意味があるっていうところですよね。ランチャー使うときにも本当に、この、ドバ出し編成系でランチャー使う場合には、タウンホールだけではなくて、イーグル砲、あと、インフェルノ、この二つをランチャーの、直線攻撃の範囲に含めていくように意識すると結構うまくいくケースが多いです。あとは、クロスボウも壊すことができればなおさらいいんですが、優先順位的には、投石、次がインフェルノ、次がクロスボウっていう順番ですかね。個人的には思います。で、もうきっちりと投石を序盤に呪文で壊しながら、ランチャーでインフェルノも壊し、タウンホールも壊しできてるんで、ネクロマンサーの数が見てこれ、こんな状態になっちゃうわけですね。で、こういう風な形で、壁を開けながら防衛施設にダメージを与える。これが、このサビ集と言われるドバダシ編成の、基本的な、クエイクの呪文の使い方、呪文の使い方ですよね。クエイクを使っていくというところになっていくんですけども、ですね、次見てもらうのは、キヌマルさんもですね、これやってらっしゃるんですね。はい、こんな感じ。で、同じような形をとってます。もう編成は丸々さっきの、1本目のリリさんと同じですね。で、やっぱりですね、コウモリを使うからには、この後半部分、こう真ん中に、大体どこら辺までこうね、ネクロボーラーで壊そうかなっていう線を引くじゃないですか。引いた後に、コウモリを、殺してしまいそうな、厄介な防衛何があるかなっていうと、これ、投石機、あと、ウィズ島ですよね。で、こうなった場合に考えるのは、じゃあどこまで、この主力部隊が頑張ってくれるかなって考えますよね、まず。で、そうした時に、このウィズ島っていうのはおそらくサイドに回ったネクロボーラーがこう壊してくれるでしょうという感じですよね。で、ここ、投石機で、投石機に関しては、ランチャーがダメージを与えていきながら、これ中央部分の壁をこう壊していくじゃないですか、ここ。ここね。なんで、中に入ってきた主力部隊が、こうやってタギを取ってくれるなっていうところまで見えるわけですね。で、そうなってきたら、もう別にこの、ごめんなさい、ウッドランチャーじゃねえや。投石機はもう無視できて、怖いのはこの、ウィストだけってことになるので、ここにしっかりこうフリーズを当てていきながら、ケアするという感じですね。で、ここもね、ちょっと今危なかったですね。ロイちゃんが、ウィストのタギをギリ取ってくれたから良かったんですけども、ちょっと今一瞬、コウモリが焼かれそうになっちゃいましたけどね。ただまあ、結果的にはその後、ロイちゃんのホーミングシールドも残ってたんで、最後一本残ってしまった、ウィズとこいつをロイちゃんで処理しながら、コウモリで刺すというコンビネーションで崩していきましたね。こんな感じですね。で、やっぱドラグバットっていう、そのドラゴン、コウモリのコンビネーションを使う場合っていうのは、まあ、結構その、なんていうんですかね、ドラゴンを入れるための、準備っていうのがやっぱいるんですよね。この、村で例えば見てみると、まあ、今みたいにここまでを全部コウモリで、ドラゴンで壊したいって考えるとするじゃないですか。した場合に、同じ方面から入っていこうと思うと、まず第一にエアスイーパーが効いてますよね。これタウンホール方面にこういう風に。どっちから入ってもエアスイーパー食らっちゃうんで、あんまりドラゴンとしては、この十字面、ないしは、この四字面から入るって少しまあ、入りにくさをやっぱ感じるんですね。みんなこっちにこう流されちゃうから、こういう風に流されちゃうんで、入りにくいわけですよ。まあ、こっちから、どっちから入っても同じですね。基本的にはみんな、入ったドラゴンがこう流されるわけですね。こういう風に流されていっちゃうんで、非常に入りにくいっていうのがまず一個あります。さらに、ドラゴンこんな広い面で出しちゃったらバラバラになっちゃいますよね。なんで、幅をこう狭めていく必要があるんですね。例えばこの辺にこうなんかヒーローとかで潰しておいて、で出していくっていうパターンに、した方が、まあ、ドラゴンがね、ちゃんとグランドオーデンのエタナルトームとかの範囲、ないしは、レイジの呪文の範囲に入って、まあ、効果が
まあ、より、高まるので、そうしたいわけなんですけども、じゃあ壊しせるかっていうと、結構この辺で壊しにくいんですよ。相手のヒーローがこういて、いたりもするし、あと、壁にこうね、うまいこと、この辺にこう壁があってね、こういう風に。あって、この中を壊そうとかは割とやりやすいんですけど、こうね、だだっ広くされちゃうとちょっとやりにくいんですよね。で、だったらこのだだっ広さを逆に利用してやろうじゃないかと。もう一気にもう面でドバーッとネクロボーラーを出してしまって、もう面で押していっちゃう。押していって、この真ん中付近まで押し切ったら、あとは、こっち側はみんな、コウモリでやってしまいましょうっていうことなんですね。まあ、そんな風な、プランが組める。コウモリ使えそうだけどなんかドラゴンしにくいな。そんな時にやれるこの、終了コウモリっていう編成が、まあ、優秀だなと。いう風にね、つくづく思うわけですね。本当に。で、ちょっと今ね、施設レベルが低かったからなんじゃないのっていう、意見もあるかもしれませんが、余裕ですよ。リジューさんもう一本やってくれてて、こちらはもう完全完走ですね。この配置パッと見たらさ、うわ、なんか攻めたくねっていう風に思いません？これ。を、まあ、今日紹介するこの戦術で、綺麗に取っていくんですよね、本当に。まずクエイクを当てていって、ここ、透析器、あと壁にダメージを与えるんですね。そうすることによって、この後出すランチャーが、きっちりとですね、この透析器だったり壁をこじ開けてくれる、こじ開けやすくなるっていうところですね。それを意図しています。で、両サイドアイスゴーレムからの、ネクロマンサー。中央ゴレアイスゴーレム出してからのネクロマンサー。後ろからボーラーですね。一気に中心部分に添えていって、もうこれ外周というよりも完全にこのボーラーたちは、ここを突破するためのボーラーですね。本来、このゴレネクロボーラーって割と幅広くボーラーをドバパッと出すケースが多いんですが、これ、すいません。これも完全に違いますね。中央突破用のボーラーになってますね。で、ロイヤルチャンピオン、シングルインフェルノで捕まっちゃいました。これと惜しかったですね。ホミのシュートは使ったんですが、一瞬ちょっと遅くて、ロイちゃんが落ちちゃいましたが、まあでも中央部にこんだけね、アーチャークイーンもピンピンしてる状態でこう入ってくると、まあ、そうするとやっぱ止められない状態になるんですね。で、そのまんま、アーチャークイーン、クロークを残した状態でタウンホールまで接近していくという形ですね。はい。で、これでアーチャークイーンがタウンホールに入って、クロークで破壊をしてくれたところで、意外と残ってるんですよ、この上。シングルインフェルノだったりとか、あとクロスボウ、バーバリアンキングもいますよね。で、上側にもこんだけまあ防衛があるわけなんですけども、まあ、ババキンとかがいてシングルがあると、結構、まあ、なんだかんだいてネクロマンサーとかも、まあ、戦いにくいじゃないですか。なんですけど、しかもまあ、発揮技法がありますからね、ここね。あるから、スケルトンやられてからの、ヒーローと、ネクロマンサー本体とのその勝ち合いみたいな形が、まあ、できやすくなっちゃうんですけども、そこのゾーンっていうのを5枚のコウモリで一気に押していく。まあ、最終着地地点、ここ、ウィストが残っちゃってますけども、まあ、このウィストが1個残ったぐらいはもう全然どうってことはなくって、なんだ、コウモリは確かにやられちゃいますけども、その後、残ったネクロマンサーと、グランドウォーデンがしっかりとここをケアしていくという形になります。まあ、ここの多分ウィストはですね、さっきのロイちゃんの、シールドの発動がちょっと早ければ、おそらく、そのままロイちゃんが壊してくれたところだと思うし、今回リジューさんが見ている、その、壊すゾーン、多分この辺までを壊すイメージで見てると思うんですね。タウンホール含めてこんな感じか。この辺のゾーンっていうのを、壊すようなイメージで、ゴレネクロボーラーパートを展開していって、で、こちら側っていうのをバットでやっていこうというふうに見てたと思うんですけども、まあそういう意味では、まあここが残っちゃったのはね、序盤のゴレネクロボーラーパートの、まあロイツの仕事に起因するところで、まあここをケアしなかった、そのフリーズ不足っていうのはおそらくですね、コウモリパートでそもそも見てなかったからじゃないかなというふうに思います。多分。いやー、すごくないですか、これ。ちょっとさ、この村もう一回見てみようよ。マジで。でこれってさ、まあ、例えばだけど、まあ、基本なんていうのかな、ドラッグバットやる場合って、施設がまあ固まっているところからドラゴン出していくじゃない。で、出していって、でここに突撃艦を当てるんですね、僕なんかやる場合は。トーム突撃艦を一気にトームに乗せて突撃艦ここに当てていく。で、エアスイーパーがね、これ効いてるんで、ちょっとね、このエアスイーパーと、だからなんていうのかな、ここ、初見だから、ここに爆弾とかがあったりする場合、なんだっけ、スニゴブだとやられちゃうんですよね。爆弾でこう、ノックバックっていうか、こう、ひるませられちゃってるうちに、そのスニゴブの、スニーク期間が終わっちゃって、タウンホールに焼かれるっていうのは結構あるし、あと、エアスイーパーがあるから、タウンホールをフリーズかけて、
バルーンの大群で、押し潰すっていう方法を取ってもエアスイーパーで吹かれちゃうし、逆にエアスイーパーにフリーズかければいいんじゃないのってやると今度、タウンホールにフリーズがかかんなくてタウンホールに焼かれちゃう。だからねここ結構突撃艦でこっちから行くと落としにくいんですよね。かといって逆の方から行ったりすると、まあ、それはそれでちょっとどうなんだろう、ここ、うん、やっぱここにもまあ同じだよね。だから結構エアスイ効いてるし隙間があるから、そもそもタウンホール付近、タウンホールを突撃艦に落としにくいんですよこの配置って。ってなってくると、確かにこの辺っていうのは、この辺、もう、施設として怖いのは、このウィストぐらいなんですよね。だから、さっき、リュウさんやってたみたいに、ここまで、この辺まで壊しちゃえば、こういう風に壊しちゃえば、あとはコウモリで全部やれるんだけども、だけども、ドラゴンだと落としにくいんですよ。うん、それは間違いなく落としにくい。じゃあ何よ、何よと。ここシングルインフェルノだし、この辺一気にユニットが詰まってる、まあ、施設が詰まってるからここを、ゴレネクロボーラーのウッドランチャーで突き抜けていけばいいんじゃないのっていう発想ですよね。今まではその発想がなかったからこの村ってバッとしにくいな、コウモリじゃないドラゴンでどうやって前処理しようかなって考えちゃうんですけど、それを考える必要がないっていうのがね今回のこの攻め見てた、見ていて分かったすごく大きなポイントで、今までだから、コウモリやってたような人、まあ、ドラッグバット やってた人はサービス終了編成を覚えてしまえばこれだから組み合わせが効くわけですよね。このドバタシのサビ集ができる、ドラッグバットができるっていうなったらもうこれは、サビ集バットも当然できるわけなんで、これ三毛猫さん最強になるっていう話じゃないですか。三毛猫最強説が生まれるカンクラで両方ともほぼミスなくできるプレイヤーって三毛猫さんなんですけど、これ三毛さん最強だなやばいんじゃないかな、これ一気になんかレベルが上がるような気がして、ちょっと本人にお話しして教えてあげようと思います。はいいやでもすごかったですね。というところで本日ですね、サビシューバットをお届けさせていただきました。いかがでしたでしょうか。あ、これ参考になったなということであればぜひ、グッドボタン、チャンネル登録またの方はそちらの方もお願いできたら嬉しいです。またですね、私のチャンネル、タウンホール13だけではなくて、12、11とこう幅広くですね、対戦の、ノウハウ動画をお届けしてまいりますので、これからもぜひ、ご視聴してもらえたら大変嬉しいなというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。では本日の動画このあたりで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。